リュウです。トロントに来ました。アナザースカイ。ゲストは旅人のリュウ。今や世界を旅する彼がなぜここカナダ最大の都市トロントを選んだのか、その理由に迫る。僕が26歳の時にワーキングホリデーっていうビザで訪れて、で今回ほんと2年ぶりになりますね。いや本当2年ぶりなんで、結構変わってることとかめっちゃあって、本当ね、なんか今めちゃくちゃ新鮮、逆になんかここ前俺住んでたんかっていうぐらい新鮮でね、そんな感じになってるんですよね。まあでもやっぱりその気候だったりそういったところとかやっぱ全然変わんなくて、やっぱトロントの夏最高っすよ本当。2年ぶりに訪れたというトロント、さて彼は今日どこへ行くのか。今からねトロントアイランドっていう島があるんだけど、こっからダウンタウンで行けるとこなんで、まあ、そっからちょっとフェリーに乗って、しかもチャリ乗せられてトロントアイランドのフェリーってめちゃくちゃ良くて、今からサイクリングしながらまあいろんなとこ回っていきたいと思います。トロントアイランド、15の島々で成り立っている島で、島へ行くフェリーには自転車を乗せることができ、島内ではサイクリング、バーベキュー、ビーチ、公園などがあり、夏のトロント市民の憩いの場となっている。ようやく出港っすよ。いや久々だな、この空気半端ない、本当最高っす。いや本当ね、天気にも恵まれて、もう普段僕は雨男なんだけど、でもなんか今日は全然晴れてくれてめちゃくちゃ良かったかな。アイランド、またフェリーから見れるこの CN タワーやダウンタウンの景色は本当に格別である。よし、やっと着いたんで、ちょっと今から僕流のトロントアイランド紹介していきたいと思います。よし、じゃあまずは飯から食いに行こうかな。まず彼は給食を取ることにした。そしてよく昔食べてたという思い出の味がそこにはあると彼は言う。カナダのやっぱジャンクフードといえばピザ。ちょっと新作に行ってまいりたいと思います。カナダのピザ and this one is one of the bulk. Yeah, one of the last one pepperoni. Yeah, are you 175? Anything else? And just coffee. Coke? One coke? Yeah.はい、ってことで
買ってきました。こんな感じ、ピザ。やっぱね、カナダのピザといえばもうピザピザ、ちょっと食べてみたいと思います。いただきます。うん、普通のピザ、本当に。うん、やっぱな、カナダのジャンクフードって言ったらやっぱこれ、本当にめちゃくちゃうまいです。そんな彼は今トロントで永住権を目指して頑張っている。現地の友達を連れてきた。トロントって夏最高だよね。2年ぶりに会う友達と昔話に花を咲かせていた。イエローナイフ、やっぱオーロラ見たいよね。国だったので、国だった。昼食を終えた3人は昔よく行ったという海へ向かった。日本人いただいて、いやー、やっぱいいっすね。久々。であっちになんかニューヨークあるらしいんだけど、今日はね、なんかあんま曇っててあんまり景色良くないって。まあでもここね、ほんと湖だからね、ぶっちゃけほんとにびっくりするよね、こんだけでかいのに。海かとマジで思っちゃうぐらい、ほんとにね。そんな感じで楽しくカナダライフを過ごしていたさなか、世界を震撼させた出来事が起きる。いやー、正直ね、コロナウイルスが流行った時にワーホリに来てしまったんですよね。その時はね、もうほんとしんどかった。もうね、レストランの仕事あったんだけど、その時そのもうみんなが失業して、もうほとんど仕事ない状態で、カナディアンでさえ仕事ない状態だったから、まあ、もう僕らもそれはもちろんないんだけど、まあでもね、その時にたまたま見つけた、でみんながやってた、ウーバーイーツっていう仕事が見つけて、まあ、なんとかそれで食いついてましたね。でも、やっぱちょっとしんどかったね、あの時は。でもなんかそれを乗り越えてきたから、それを海外で乗り越えてきたから、なんかちょっとなんか成長したっていうか、なんか自分自信ついたみたいな、もうどこにでも生きていけるみたいな感じでちょっと思いましたね。あそこにあるのがシエラタワー でその横にあるのがあのロジャースセンターっつって、あのトロントブルージェイズの野球チームの、メジャーリーグチームのあれがなってるんだけど、ちょうどね、その当時はね、あの山口選手巨人から移籍したばっかりで、まあ、結構あの本当は見たかったんだけど、まあ、コロナの影響でここ開催されなくて、まあね、今日はね、本当ね、見に行けたらいいなって思ってます。彼は次にビーチへと向かった。うわ、やっぱ最高っすわ。もう、あの僕生まれも育ちもその海があるところで育ったから、もう本当海と切り離せない関係みたいな感じになってるから、もうほんとね、
毎週のようにね結構海来るし、もうなんかここでただもうゆっくりしてるだけなんだけど、まあ、そういった時間がやっぱ僕にとっては、やっぱ一番の幸せみたいな感じで思ってます。彼は旅人になる前何をしていたのか、どんな人間だったのか、またこれから何を伝えたいのか。僕も昔は普通に働いてたんですよ。社会人としてやってて、で多分もう自分の人生設計的になんか普通に結婚して働いて貯金して、まあ、定年して老後ゆっくり過ごすんかなとかやっぱちょっと思ってたんですけど、まあ、こうやってなんか初めて旅行行ってハワイに行ったんかな。やっぱその時にああなんかやっぱ海外ってこんな楽しく、まあ、仕事してる人たちを見て、ああなんかもっと自由になんかレールから外れて生きていこうかなってちょっと思って、まあ結構その一歩踏み出すまでがまあ本当になんか自分で葛藤してたんだけど、まあその時は本当に大変でしたね。まあ、そうやってなんか自分の殻を破って、まあ来れて、まあ実際僕的にはね、そのやっぱ人生変わったっていうか、まあ人生変わったって言ったらちょっとまあおかがましいんだけど、でもやっぱりそうやってそのね、こうやって僕みたいなバカでも親不孝なやつでも。こういうやっぱ自分の人生だから、まあ、自分のように好きなようにしてほしいなって正直思うんで、まあ、そうやってね留学とか、まあ、こうやっていっぱいいろんな旅とか行きたい人に向けてなんかそうやってなんか伝えていけるもんが人の背中を押せるようなことになっていければなって、まあ、思いますかね。こいつら撮りたいよね。バカで何か取り柄があるわけでもない。でも彼は誰よりも人生を好きなように生きている。好きなように生きること、それは日本人にとってできそうでできないこと。それを彼は伝えたい。彼の旅はこれからも続いていく。そんな彼にとってここトロントとは。あなたにとってトロントとは。そうですね、僕を自由にさせてくれたとこですかね。いやトロント最高、本当に絶対また帰ってきます。アナザースカイ。本日のゲストは旅人のリュウでした。もしよろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。また次の機会に。 See you next time.